なんかそれぐらいでいいですっていうのが言いづらいのがストレッチなんだよね。ちょっと骨を感じるってことだったので、いっぱい欲張って伸ばそうとしがちなんだけど、はい、あの筋繊維傷つくだけ。ちょっと骨を感じるってことだったので、気持ちこの辺でどうな、伸ばされ感はあるの？伸ばされ感ありました。ある？そしたら多分この捉え方の問題になってくるかな。うん、やろうとしてることは多分なんか有効なんだと思うので、はい、その骨を捉える時の捉え感、骨を押されてる感じがするっていうこと。そうです、うん、したら多分思ってるよりも手前でとどまってもいいかも。うん、なんかずっとこう引っ張り続けてる感じがするから、うん、ある程度こうピンって張った状態で止める。今ぐらいだと全然。うん。これを引っ張り続けようとしてたのかもしれないね。ずっとここなんか下げ続ける感じ。そうするとだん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 こうなんだろう、きつくなってくるから。でこっちも。さんの方もなんかキープしなきゃいけないから力みが出てくるし、うん、だからある程度ピンって張ったとこで止まる。で、まあ、でストレッチする時の大事なことは、伸びてる感じよりも伸ばした後のなんか解放された感じが大事ね。うん、この緩急、この落差が大事。うん、ちょっと腕を引っ張るね。例えばこうちょっとストレッチにならないけど、引っ張り続けることがいいわけじゃなくて、引っ張って止まって解放してあげた、このあって、あ、なんか伸ばされてたんだっていうぐらいがちょうどいい。いっぱい欲張って伸ばそうとしがちなんだけど、あの筋繊維傷つくだけ。うん、そう。ちょっとまあやり方違うかもしれないけど、ストレッチかけました、止めて、ふわっとこう抜かれたこの落差で血流が良くなったり、うん、あの無意識に張れた緊張がこうハッて緩んだりとかするから、うん、そう、難しいんだけどね、加減が。あのお客さん側もどこまで求めていいか分かんないから、そう、なんかそれぐらいでいいですっていうのが言いづらいのがストレッチなんだよね。痛い、それこそ痛いぐらい伸ばした方がなんかいいんじゃないかみたいなので欲張るから、後で痛くなっちゃったりする。うん、あともう一個イメージをするとしたら、ここを下に押し下げるってことは、ここだけが動くわけじゃないじゃないですか。下げられるとここも一緒に下がるよね、なんとなく。うん、そこまでイメージ持ってやると、ここがより伸びやすくなります。この辺を下げると、こっちまでちょっとこう下に下がるような感じになる。そうそうそう、で止まる。で抜いてあげる。なんか違う？うん、あの骨感はすごいなくなります。うん、でもしあれだったら、こっち側この辺をなんていうの、うん、添えといてあげると、ここからここをなんか伸ばそうとしてくれてるんだなっていうのが伝わると思う。うんうん、なんか心地よく伸びるよね。なんか最初のだと、もしかしたらギュッて伸ばされてる感じだとしたら、今だとなんかふわふわってなんか伸びてる感じ。なのでお客さんからすると、もうちょっと伸ばしてくれてもいいのになって思うかもしれない、うん、でもそれぐらいがいいんですよって言わないと、うん、やりすぎるとね、どんどん硬くなってちゃうから。最後まで動画を見てくださってありがとうございます。このチャンネルではセラピストなどを続けたい、そんな方に向けて施術のコツを配信しています。よかったらチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いします。そして講座の一部をメルマガで配信しています。無料で学べますので、よかったら活用してください。ヤオミミをよろしくお願いします。